ツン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 、さなえを植えよう。今年も豊作、次も豊作、万年豊作、はーめでたい。腹が減ったらみんなでおにぎり、腰が痛けりゃ連れにもませろ。はー、おお、良いところに。一緒に田植えをしよう。そして歌おう。嬉しいぞ。将たる者、民と苦楽を分かち合わねば。お国のために植えろや植えよう。おいしいお米、連れも満足。はー、将たる者、茶器に金をかけるなど言語道断が、政宗は茶の作法を知らぬ私をあえて招き、私を笑い者にしようというのであろう。浅はかだな。私にはお前がいるのだ。茶の席ではお前の真似をするゆえ、よろしく頼むぞ。結構なお手前で。くっ、野暮侍も茶の作法は身につけておったか。山犬のあんな顔を見られて楽しかった。たまには髪型のくだらぬ遊びも良いものだな。意図は、弱きに寄り添い、強きをくじく、正義の心なり。愛とは、人は財産だ。私は食いぶちにあふれた浪人たちを犠牲者として養成している。だが、さすがに我が俸禄だけでは厳しいのでな。自ら田を耕し、米を作り、質素倹約に努めているのだ。熱気にほだされ、たまらず本心を吐露したか。いいぞ、来い、どんと来い。諸君、今ここに新たなる犠牲者が誕生した。ツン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 、さなえを植えよう。今年も豊作、次も豊作、万年豊作、はーめでたい。腹が減ったらみんなでおにぎり、腰が痛けりゃあいやつにもませろ。はこれはしたりいたのか。いや、田植え歌の歌詞を変えてみたのだ。これを歌っていると作業がはかどってな。この辺りの民は皆知っているぞ。いや、外堀を埋めたわけではないぞ。これもお前に対する愛なのだ。